まりました花金民謡チャンネル。今回お送りするのはこちら、歌ってクッキング第2弾。今回紹介する料理はこちら、お好み焼き。またかい。まあまあ待ってくださいよ。今回お送りするのは牛すじ煮込みがお好み焼きに入っためっちゃ美味しいお好み焼きを紹介します。それでは料理スタート。この土手煮をお好み焼きに入れるのがね、またうまいっすよ。めでためでたの若松さまよ、枝も栄えて葉も茂る。うっ、できました。カット完成。もう直接入れていきます。山芋、これが入るとうまい。これでね、ふっくら仕上がるんですよね。すじ玉はネギいっぱい入れます。大事なもの入れるの忘れてました。卵、すじ玉の種、完成です。イエーイ、来てますね。うまい。食べてないけどうまい。牛すじってもう味噌で味付けしてるんで、もう結構うまさがね、このお好み焼きにもう入ってるんですよね。ここにね、豚バラを入れないんですよね。もう牛すじで十分味付いてるんで、もうこの旨味を最大限に生かしてあげようかな。さあ、今度は失敗しませんよ。いや、もうちょっとか、もうちょっとか。ここの景色は絶景ですよね。で、この鰹節のね、ゆらゆら揺らぶ感じがもうめっちゃいいっすよね。今度は失敗したくない。3、2、1、おっ、よっしゃー、1、おっ、よっしゃー、今回はうまいでした。牛すじを使ってるので牛にまつわる民謡で美味しさ注入したいと思います。おお、この歌でしょ。南部牛追い歌。田舎なれども、さあ、ちょっと高かった。田舎なれどもさあ、入ったでしょ。入りましたよ。ええー、感じですわ。今回いいんちゃう。形も綺麗し。あれ、うまか。何々孫歌は全部うまいよ。うま料理、うま料理、うま料理ってなんか、うま料理の時に孫歌になります。うま料理、馬刺し超できる。
さあ、ということで、すじ玉完成でーす。こんにゃくも入ってるんです。熱々、いただきます。うん。あ、うまこれ。これ筋なんですよ。これとお好み焼きをもう一緒にいただく。最初にお好み焼きのね、味がしてて、で牛筋とこんにゃくを噛んでいくと、後から味がブワーッとね、牛筋の味がする。2段階で楽しめる。お好み焼きスッときて、牛筋グッときて、最後にドーン。わかります？全部議論をグッズドーン。ごちそうさまでした。さあ、歌ってクッキング、皆さんいかがだったでしょうか。今回は牛すじを使ったすじ玉を作りました。もうこれも最高に美味しかったです。キングレコードから今年発売された CD を紹介したいと思います。今年の3月の3日に日本の民謡シリーズが発売されています。6月16日に発売しましたふるさとの民謡シリーズ第61弾も発売いたしました。ぜひお買い求めよろしくお願いします。詳しくはキングレコードホームページをチェックしてください。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。